私、富山ありささんがというものが、代わりに実況させていただきます。はい、よろしく。はい、ちょっとね、この船はマジで早いね、BPM がね、なんか、BPM ってなんかスピードみたいなやつ、なんか、もうここよくわかんない。あれだ、そしてね、この後のドンがちょっと意味わかんない意味分したんだよね、ここのドンもね、で、ここのなんか大音符とドンが入り混じってるとこもよくわかんないんですが、叩けるわけがない。ちょっと落ち着いたかな。なんか、どうやらここで BPM、なんか速さが速くなってるらしいね。なんか、BPM300 が310になってるらしいね。僕はよくわかんないし、あんまわかんないけど、ここの入れ替わりが本当に苦手だな。運よく通ったけどね。もうシングルが、なんかもうシングル潰しがやばいね。シングル遅いやつ潰しがちょっとやばいね。なんで今ドンが抜けたんだろう。よし、で、なんかここからもっと化け始めるね。なんかよく、もうなんか、なんかよくわかんないと思ってるね。やっと聞いて。でもね、すぐ速くなる。ほら、速くなっちゃった。なんでかな。ここら辺、なんかすごいね。なんかもう、譜面の書き方がわかんないね。ここ、もう、追いつかない手は。どんどん、今なんか、BPM310 の、なんか24部っていうのが今、なんか、こんなシーンで一番最速らしいね。なんか、瞬間平均ミスっていうのを調べてみたけどね。とにかくこの曲をやるわけやばいんだよな。ここのね、なんか、どっかかかとの連続とかも、なんか12部とかいろいろあるし、なんかよくわかんないな。はい、また来た、この地帯。なんかさっきと変わってさ、なんか、今度4つになったよ。今度4つ叩ける。そしてなんかこの後、やばい、もうここなってこれ。早い。ダメ。終わる。終わった。はい、というわけでね、意味わかんないね、本当に。CM が入ったね。なんか、死んじゃった。ここ黒じゃん。はい。ガイドマスお疲れ様です。ご飯食べ終わりましたか。私はもう帰っていいですか。わかりました。じゃあお疲れ様です。